攻的になってきました。打順は2番菊池、先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。ファウルになります。ここは中間守備ですね、まあ、バックホームとセカンドゲッツー引っ張った、高いバウンド、サードゴロ、取った、一塁へ、アウト、ツーアウト、カープ1点追加します。アウトの間に得点、10対1、カープ大量リードとなっています。打席には3番バッター丸、先ほどの打席はショートゴロ、併殺打となってしまいました。カープゴロの間にランナー帰っています。打ちました、大きな打球になった、ライトバック、バックバックする、入った、ホームラン、スリーランホームランが飛び出しました。これがチーム2本目のホームラン。真ん中に入ってきたストレート、しっかりと引っ張った当たりはフェンスを越えていきました。追加点が入りました。カープ13対1、甘い球を見逃さず完璧に捉えましたね。そうですね。さあご覧いただきましょう、追加点をここで取りました。この得点は大きいですよね。今日の攻撃陣は当たっています。今日は守備で交代してそのまま出場している堂林、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。これはセカンド、クルーズ抑えて3アウトチェンジ。しかしこの回カープ連打連打、打者一巡の猛攻で得点を挙げています。8回終わって13対1、カープのリード広がっています。これから9回ジャイアンツの攻撃です。一方カープはピッチャーが変わります。背番号30市岡が3番手としてマウンドに上がります。最後の締めを任されました。そのまま入ってレフトファーストの新井に変わりまして、ピッチャー市岡、同じく代打いたしました阿部、そのまま入ってサード4番ファースト堂林、背番号7、5番レフト赤松、背番号38、6番ピッチャー市岡、背番号30、9番サード阿部。西さん、大差をつけて9回を迎えています。ベンチとしてはもう安心して見ていられるでしょうね。まあ当然ベンチもね、ここまで来ると安心はしていますけれども、まだまだ最後までね、気を抜いてはいけないですよ。確かにその通りですね。バッターは6番亀井、一岡、まずは先頭バッターを打ち取っています。1球目狙っていって当たりません、ストライクになります。ノーボールツーストライク、引っ張った、ファーストの左抜けました、打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう、バッターランナーは二塁まで進みました。これで3安打猛打賞、ワンアウトランナー二塁となりました。バッターボックスクルーズ、まあカープとしては落ち着いてアウトを増やしていってほしいですね。なるほど、そうですね。この球は見送ります。これが3球目、バットに当たりません。4球目は何で来るか、ど真ん中でしたが、これを見送ります。追い込みました、変化球打った、抜けた、セカンドランナー帰れるか、セカンドランナーサードキャンバスを蹴った、セカンドランナーホームイン、ジャイアンツ1点返しました、13対2になりました。カープこれ以上の追い上げを許すわけにはいきません。バッターボックスは8番小林、これはすっぽ抜けました。ここはバントを警戒する守備体制ですね。そのようです。
打ちました。ボテボテ、ショートが前に来る。ツーアウトになりました。ツーアウトランナー二塁となりました。バッターボックスには代打の鈴木。まあ小宮山さん、ここはしっかり抑えたいですよね。そうですね、ここで点をやるわけにはいきませんからね。そうですね、さあ注目しましょう。初球はストレート決まっています。あっという間に2ストライクです。さあ外してくるのか。高めに大きく外れています。変化球打った、セカンド正面、取った、アウト。これで3アウト、試合終了です。最後追い上げられましたが逃げ切りました。カープ打ちに打ちました。大量リード、大量得点で勝ちました。西さん、相手エースを打ち崩しての勝利です。これは価値ある1勝と言えると思うんですが、いかがでしょう。いや、大きいと思いますね。この1勝、まあただの1勝じゃないですよ。まあ相手にとってはもう本当に大きなダメージですからね。大きな勝ち星ということになりました。勝ったカープ、大量点を取って大勝ということになりました。一方のジャイアンツですが、非常にダメージが残りそうな、そんな今日のゲームになりました。ご覧のように今日のゲームはカープが快勝ということになりました。今日の解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りでマツダズームズームスタジアム広島から失礼いたします。どうぞお気をつけてお帰りくださいませ。